はい、というわけで、プレイステーション4のノムノムギャラクシーですね。こちら、前回ここのストラヤールをクリアしたんですが、新たな航路がね全然できてないので、こっちブクデンに行こうかと思います。全レシピ今39なんですけども、こっち40で、スペースゲート B が開放なので、まあ何かしら1個レシピを作ってスペース B も開放できるようにしたいと思います。商船宇宙海賊のネジロと言われる武器殿は兵器の技術進歩も一流だと言われてます。それゆえに海賊同士のいざこざも絶えないとか。なるほど。この一帯で所属不明の船が多数目撃、新しい武器をめぐり縄張り争いが勃発。結構敵海賊船が出てくるタイプのやつかもしれないですね。あ、ギギもうあーだーめんどくさいわ。海賊同盟出荷と売り上げの邪魔ばかりしよって。よし決めたぞ。ここいら市場を一気に独占して海賊どもに目に物を食らわせてやる。これはジハード。あ、これはオフィス建てられてるパターンだな。うわ、そこどっから行く？下から行く？上から行く？下からか。いや上からだったか。いや下からマターを回収しながら行こう。回復してマターそんなないな。あれ真上。うっ完全に。おい、酸素のブーツって勝手に使ってる状態なのか。うわうわ、めっちゃ攻撃されるまた回収しよう。ジェットブーツボーうわー逃げろあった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 。ちょっとやられてしまうやばい、イカがイカがイカが凶悪。ただオフィスにたどり着いてないんで復活はこっから。イカがイカが凶悪まずい。倒してたい方がいいかな。お、倒してたら逃げたぞイカ。よし、イカの素材も持ってこう。このイカの素材で新たなレシピが開拓できるんではなかろうか。マターを集めていきたいので、ちょっとここもボリボリしたい。2000か、もうちょい欲しいな。とりあえずマターはこんなところで、でイカの素材を、う、酸素がもあるんだけど、これ上出れる？そこから。あ、出れないな、まずい。どっからだ。あ、ちょ、投げちゃったいて、ここじゃなかったか。うお、いやいて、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 ダメだ、やられるやられてしまう。酸素 OK。 ここじゃないのか。下じゃない、上から回るってこと？上から回れるのか。マターがあれば回れるのか。
ちょっと待って。あ、もう、酸素がなくて、死亡。はぁ、大変。何回死ぬんだっていうね、最初。で、上から回れんの？うわー、ずれてる。もう一個下だった。このテクニック。ここ違う。あれはしご作れないんですけど。え、水の中じゃ作れない。どういうことだ。じゃあ、ちょっと、なんかはしご作れないんですけど。どういうことだ。酸素がないから、プ。おお、届いた。こっから、鉄筋台を、つなげていかないといけないってこと？すげえな。たどり着くまでがまず難関っていうね。謎の。鉄筋台を渡さないといけない？奴らの味とは西にあるようだ。見て俺、宇宙海賊め。こっちも西に行かなきゃいけないよ。これで、よいしょ。で、ここら辺かな？オッケー。いけた。また回収しとこう。よいしょ。あ、目のところになんかあるけど、こんなところ、いけないでしょう。で、階段を、はしごを作っておりないと死んでしまう！おー、危ない。で、着きました。で、ロケット、すごい。結構、しっかりしてるな。あ、ロケットここ。ロケットこんな感じで行くの？通路挟んで大丈夫それ。で、ここもじゃあ、通路にして、ここはロケット大丈夫だよね。降りてきたところだから。オッケー。で、そこの上にもなんか作ろう。なんだけど、まずは、ここも、ちょっとここら辺、通路にしちゃってさ。で、ここの下に素材あったりする？こっからさ、上に投げれないかな？素材。あ、ここ穴開けちゃったな。埋めるか。あ、結構いっぱいいるな。素材になりそうなやつ。まずは、じゃあ、床でも刈ろう。よいしょ。もう一体、イカを。OK。で、2個で十分です。ほっ。あ、待って。消えちゃう。このイカはかなり好戦的で、飛んでるからな。避けるのも、倒すのもめんどくさい。うわぁ、一匹。いいか、このオキシフラワーを持ってこう。一個植えて、これとイカを持ってこう。逃げる。で、どこに植えよう。
オキシフラワーは地下作業があるのでこっちに植えるか。こうで、イカは入れる。で、他の素材もなんか取ってこないとな。おお、キシブラは早いね、育つの。キノコ取ってくるか。このキノコ育たなかったりするんだけどな。お、オキシフラワー育ったかな。おおっと、危ない、落ちる。これとデスクイット、よし、これで40だ。近場にスープ工場しよう。あ、スープ工場じゃない。何を建てていくんだ。スープ工場じゃなくてロケットを建てる、輸送用ロケットですね。で、発送。で、もう一個発送。エネミー、エネミー多いな、やっぱり。海賊絡みか。まずいな、ショットタワーでいっぱいいっぱいだ。こうか、それでいけるかな。ちょっと不安。一緒に戦うか。さあ、どこだ。来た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 。とりあえず上に打ち上げる。うわわわわ、変なとこ行った。うわわわわ、うわ。よいしょ。ひぃ。ちょっとタワーにリロードをしないと。てか、こっから来るんだな。オフィスの上から来るのか。なかなか賢いな。ここ、壊したら落ちちゃう、下に。ここさ、横に畑にできない？落ちるかな、どうだろう、いけるかな。ちょっと壊してみる。あー、落ちてくる。ダメか。逆に、あー、できない。これ何なんだ、上から落ちてくんの。これなんだ、それ破壊したいんだけど。上から行かないと破壊できない。これね、硬い。これなんだ、重し。で、ここを、十字。で、ここ畑。ちょっとだけ。ほいと。でててててて。わあ、ほとんど何もやってないな。
よし、オキシフラワー農場だ。よし、新しいレスキュー、ダイナマイトトリップ。ここに、いや、あ、まあいっか、こうか。で、こっちつなげて、うっ、削んないとダメか。なんでこういうところは繊細なんだ。うわうわ、これだ、これで届くんじゃない、投げんの。よしよし、いけた。で、ここにイカを使ったレシピで、あ、やっぱキノコできてない、キノコできてない。チャーリー&チャールズもいけてない。いろいろ足りない。とツタっていうのもありかもしれないな。お、これはどうですか。よ、お、いいね。チャーリー&チャールズ頼むぜ。よっ、ほう、ね、なんでこれ伸びがめっちゃ悪くなってる、なんでだ。あ、でもマックス伸びてる、なんか見た目そうでもないのに。よっ、ほう、これマックス伸びてるのか、グラフィック的に全然伸びてないように見えるが。マックスで伸びてるらしい。よっ、よっ、ほっ、チャリアンチャールズで、ここさ、もしかして、トラビス、配置できる？いや、やっぱ下になっちゃうんだ。うわー、そういうこと？そういうことか。ってことで、ここの穴もう塞いちゃおう。よっ、お、さてどうやって塞ぐか。もう作り直すしかないな。よっ、取り直すしか道がない。よっ。で、P 字。で、ロケット。マターが。よっ。ここね。で、
光のチャールズ、上よろしく。よいしょ。で、チャリオンチャールズ、チャリオンチャールズ。もう狩る。結局あの下のラインはあんま活用できてない。ここも育ってんのかな？モックス。見た目じゃもうわからなくなっている。ああ、スープがなんでこんなとこにいっぱい。なるほど。トラビス、なぜか、ああ、そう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 、スープがこっちに流れてきている。ん？どういう動きでそっちにスープが？これスープ置いちゃうの？え、なんで？ジミーだ。こういう時こそジミーだ。ジミー行こう。これでこっちに流れてくるのが止まるんじゃないか。引っかかってる。お、 OK、 これで OK。 あ、スープ大量にありすぎると引っかかんのね。スープ、スープ、スープできただけど輸送ができてない。チャリオンチャールズ、チャリオンチャールズ。で、ロケッツで、海賊用にショットタワーも立てておく。すごい伸びてる。あとはイカとかをガンガン買っていけば OK。 うわー、うわー、支柱とかも壊れちゃうのね。なるほど。届く？お、届くね。イカソザイ、そうだ、赤キノコ使ってレシピ開拓しとくかな。でも取りに行けないな。イカがいっぱいいすぎて。はあ、はあ、こんなところで。う、大量に来た。あれは今のショットタワーだけど足りない気がする。防衛に参加せねば。はほらほら。すごいことになってるな。ここにレーザーがいいんじゃないか。うっ、入ってきた。よし、よし。なんか中に入ってるやつがいるが何もしてないので普通に倒す。よいしょ。あとは隙を見て新しいレシピを、
と作る。赤いキノコかなんかを、これをね着地寸前に噴射すると落下死しないということもちょっと分かったぞ。ドリルでやると1個しか取れないのか。赤いキノコはあと何と組み合わせるかな。何取ったっけ。何のレシピを作ったかが分かりづらい。基本ここにあるはずなんだけど、ダイナマイト、う、市場閉めた。ダイナマイトトリップはオキシとドッキノコ、オキシとイカ、あ、ドッキノコとイカ、ドッキノコ、ドッキノコ、ドッキノコはオキノコ、ツタとドッキノコがないかな。よし、ツタだ。つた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 、ほい、イエス、ナイトメアグラス。あー、よかった、一個レシピが追加できた。ロケットのあの市場シェアのそれぞれの工場の下の数ってロケットで輸送した数？そんなに変わんないけど、シェア度が高いっていうのはニーズの問題かな？マーケットシェア 100% を達成しました。ありがとうございます。で、これで、ゲートもレシピ40超えたはずなんで、開くんじゃなかろうか。ショットガン。G13 強力なショットガン。やった、ゲートオープン。おおおお、すごい広がった。まあ近場のこれ、この先すごいな。近場から攻めていこうかなとは思っています。